パパ行かれへんわ。高い。飛行機みたいに飛んだ。よかじゃん。もういいよ。パパも滑るな。もう一回。はい。この上で待っとくな。行ってきまーす。ここ横ずーっと持っていきや。危ないからね。お、一人で登ってきてる。すごい。登ってこれた。はい。こうやってするやつなかった。ああ、なかったね。向こうにあるの。